フランシス・スコット・キーフランシス・スコット・キーは、アメリカ合衆国の弁護士であり、アメリカ合衆国の国家である、ザ・スター、スパングルド・バナーの歌詞を書いた、アマチュアの詩人。法律家、アメリカ大陸軍将校ジョン・ロスキーの息子として、メリーランドに生まれる。セント・ジョーンズ・カレッジを卒業。米英戦争の折、キーは、 メリーランドのボルチモア港のマクヘンリー、トリレ工房戦の最中、イギリス戦に拘束された。夜明けに、成城機がまだはためいていたのを見て奮い立ち、合衆国の勝利を祝う詩を書き上げた。なお、フランシス・スコット・キーは、音楽に関して秀でた才能を発揮したことはなく、これ以前に歌詞として、作詞をしたこともない。彼の詩、 マクヘンリートリデの守りは、後に、イギリス人作曲家のジョン・スタフォード・スミスによって、作曲された、天国のアナクレオンへ、の歌詞として添えられた。当時は、単に、正常期という歌として知られただけである。1931年に、アメリカ合衆国の国歌に採用された、メリーランド州、フレデリックのマウント・オリベット墓地に眠る。キーは、 奴隷制度の熱烈な支持者としても知られており、何人もの奴隷を使っていた記録が残っている。また、歌詞の3番に、金で寝返ったものや奴隷に避難する場所はないという箇所があり、これは、比喩的な意味というより、米英戦争で自由を求めて、英軍側で戦った、黒人奴隷のことを指している、として、国家にふさわしいのかとの議論が一部にある。キーの一族には、 スコット・フィッツ・ジェラルドがいる。直系の子孫としては1960年代に、スタイリストとして知られたポーリンド・ロス・チャイルドや、雑誌、防具の編集長、ダイアナ・ブリーランド、ギタリストのダナ・キーがいる。彼をた,たえ、ワシントン DC とボルチモア港の外側に、それぞれ、フランシス・スコット・キー橋という名の橋がある。米国家の作詞者は、オンチの可能性。 歴史家が新調で、新切ロイター。h t t p j p ロイター c o m アーティクル、アッドリーナフニューズ、エジップ文 AF908W20147042014 年7月5日閲覧。ジョン・パウエル、ドビュッシーはワインを美味にするか音楽の心理学、早川処房。2017年、28ページ。 ISBN 978から4から15から20万9720から0。中野博文、アメリカで湧き起こる、国家論争 NFL スター選手の起立拒否に、賛否ザページ2016年9月13日。ありがとうございます。